殺人未遂などの疑いで今日再逮捕されたのは、大阪市住吉区の無職岩崎涼雅容疑者で、先月会社員の鎌田龍之介さんを刃物で刺して殺害したとして殺人の疑いで逮捕されていました。警察によりますと、岩崎容疑者は先月14日、道頓堀にあるビルで17歳の少年2人を刃物で刺して殺害しようとした疑いが持たれています。2人のうち1人が重傷、もう1人が意識不明の重体でしたが、2人はその後回復し退院したということです。岩崎容疑者は調べに対し黙秘していますが、逮捕した際、護身用のナイフで犯行に及んだなどと話していたということです。